それでね、私たち毎晩地理と世界史の勉強するんだよ。すっごいラブラブよ。もう。ねえ、ちょっと聞いてんの、京子。聞いてっけど。地理と世界史って、エタリアにハマってるだけでしょうに。物静かで真面目な日本もいいけど、やっぱり近現実直なドイツよね。あんなのがお勉強だなんて、笑わせないでよ、バカみたい。漫画と現実の区別くらい、きちんとつけなさいよ。言ってくれるじゃないの、京子。だったら、あんただって戦国武将にあんなアニメ顔のイケメンはいないし、パーリーパーリー言わないの。本物はみんなうさんくさいおさんか小汚いガキばかりなのよ。そんな嘘に騙されるもんですか。いつか絶対出会えると信じてるもん、私のダーリン。だから無理だって。おいおい、ケイスケ、真っ昼間からフランジがガリガリいってるぞ。大丈夫なのか。先行者に追いついても。何言ってんだ、この程度で。俺を誰だと思ってんだよ。ちゃんと試運転の筋通り走ってるだろ。そうは言っても。来た。8200よ。造血用車両だから、西宮北口からこっちは終点とかじゃないと取れないのよね。ねえ、今日怒ったら。USJ は？道頓堀は？せっかく関西に遊びに来たのに電車ばっかり。あ、今日は新宿駅前駅前でした。やっちまった。大丈夫か。ブレーキ感。ちょっと待ちなさいよ。先に心配することがあるでしょ。何やってんのよ。危ないじゃないの。軌道内講習立ち入りくらいさらっと避けなさいよ、この下手くそ。なんだ、ピンピンしてるじゃねえか。心配させんじゃねえよ、バーカ。ドキーン。はい、あの、私、そそっかしくて。東京から遊びに来てて、写真を撮ってて、私、何言ってんだろう。鉄道マニアかよ。ったく、勝手知った風に入ってきやがる。わかったよ、もう行っていいぜ。安全確認して何もなかったことにしといてやるよ。はい、すみません。じゃなくて。稲妻に撃たれたみたいな気分。出会っちゃったのかも、私のダーリン。プロジェクト D が？マジかよ、信彦。ああ、来るんだってな。
本当に来るのかよ。信じらんねえ。なんだかビビらねえ。なぜ？ビビることなんて何もないだろ。俺はものすごい興味ある。あの有名なチームがどれほどのものなのかなってさ。身近なステージに来てくれるなんて嬉しいぜ。それより京子はどうした？友達と関西へ遊びに行ってるぜ。あいつ絶対鉄三昧だぜ。友達かわいそう。誰かあいつに電話してやれ。そんなにかっこいいの？その人。かっこいいとかよくないとかそんな問題じゃないの。一目見た途端にドカーって。けど京子は二次元の変な戦国武将じゃなきゃダメなんでしょ。伊達政宗が三次元に生まれ変わったに決まってるじゃん。オーラを感じたもん。きっとカッコつけで熱苦しくて単純で最高にバカなんだわ。電話鳴ってるよ京子。ああ信彦。マジ？たった一晩で早くなれるものなの？東横線は案外癖のあるコースだよ。初めて走るコースでも短い時間で攻略するノウハウを持ってるってことだろうな。プロジェクト D と対戦してきた相手はみんな今の京子と同じことを言ってたんじゃないのかな。常識にとらわれた先入観は捨てた方がいいと思うがな。油断につながるだけだぞ。分かったよ信彦。気を引き締めて走るよ。ヒルクライムは任せて。プロジェクト D だ。マジかよ。今や伝説的な遠征部隊だからな。あ、あ、あれがプロジェクト D のヒルクライムエース高橋圭介だ。まさむ、一緒にいるのがダウンヒルスペシャリスト藤原拓海。私どうしていいか分かんない。まさかまさむねに。あんなにお似合いな恋人がいるなんて。お前をしごくためにここを選んだんだからな。気合い入れろよ。チェ、何それ。お前をしごく
プロジェクト D の2人のドライバーは確かにすごい。だけど本当にすごいのは指揮を取るあいつなんだ。そこまで惚れ込んでるとはなんだか焼けるぜ。見つけてやるぜ、お前の突破口だ。プロジェクト D の2人のエースとバトルしたことがあるっつうのが俺の自慢だからな。あいつらが東急に来るとあっちゃほっとくわけにはいかねえよな。2000には物の見事にやられたけどな。あの8200との勝負はまだ預けたままなんだよな。2万がどうとか。どうした、故障したのか。またすねー。どわっ、2回目。もうダメ、完全に嫌われた。あれ、これって。おいお前、ぼやっとしてないで城に乗り上がれ。今夜はマーベラスにレッツパーリーだったろ。破壊点検知はうまく騙せたな。これで立候補回路が遮断されることはないだろう。あの、本当に、なんて言っていいか。いいよいいよ、礼なんていらねえから。気持ちは、走りで返してくれ。そんなこと言わずに、今すぐ体で受け取って。やられたな。なんていうか、敵ながらかっこよすぎるよ。どうして、なぜそこまで固くなに拒むの。あいつだ。マサンは俺のものだ。肌にの膜図、ホモの泥沼からマサムネを救ってみせる。服着ろよ、鼻血拭け。取ってこーい。あの、私、岩瀬京子です。プロジェクト D の高橋圭介だ。あの、なんか怖い。マサムネは渡しません。雪村にも三成にも。いいぜ、だったら勝利して奪うがいい。よせ二人とも、バトル前に熱くなるな。シャラフィッシュです。なんだよこれ。
圭介。バトルの最中にアレットを見た。相手は不女子だってことを。え、何それ。不女子ってそりゃそうだろ。始めようか、文博。承知。それじゃあカウントいきます。 5 4 3 2。 おめえはあっちだろうが。優しいのね。1 GO。 いっぱいいっぱいじゃねえか。これ俺が。なあ信彦、お前京子にどんな作戦考えてたんだ。作戦というほどのものじゃない。プロジェクト D の8200はよほど自分のマシンコントロールに自信を持ってるんだった。必要以上に振り回しすぎる嫌いがある。うまいことはうまいんだが効率が悪い部分がある。後ろにいた方が相手をじっくり見れるし心理的にも優位に立てる。なのに京子は先行を選んだの。小細工なしで真正面からぶつかりたい。それはそれで京子らしい。なんだかんだ言っても京子はモチベーションで走る感覚家だから。あとは D のドライバーがどのくらいクレバーなのかがポイントだ。気づくのが遅ければ京子にチャンスはある。この女うまい。うまいけどなんでだ。俺が苦戦させられるほどの相手なのか。報道塾にだって勝ってるんだって。わけがわかんねえ。俺がよっぽど乗れてないのか、それともセッティングの失敗か。焦るな、カッカするな。とにかくクールになれ。まだ始まったばっかりじゃねえか。ケイスケが先行されてる。東横線を選んだのはケイスケレベルアップのためってこういうことなのか。なあ涼介、レッドサンズとして遠征をやったことから8200がパワーアップしている。マスコンワークが何倍もナーバスだ。東横線は前線でアップダウンが続くので、マスコンワークのトレーニングや格好のステージなんだ。8200の立候補はどのっち。理想はそれを倍の10の地くらいにコントロールする。どのっちのマスコンを10の地で使い分けるのか。言ってる意味じゃもう一つわからない。2000みたいにマスコンを乗せ替えればいいんじゃ。両親は言うんじゃないぞ。クソだね。何が難しいって、テンション上げて前の車を追おうとすればするほど逆に立候補を我慢しなきゃいけないっていうこのちぐはぐさが俺には辛いとこだ。不思議な感じだ。前を走るあいつにいつの間にか引っ張られて、思い通りに乗れてない割にこうしてついていけてるのは、あいつが理想的なペースメーカーになってくれているからだ。今は我慢してついていく。闇雲に攻めるだけがノーじゃねえってことだろう。どっかでチャンス見つけねえとな。なんだろうな、直感だけど、あの8200なんか違うぞ。一見互角のバトルに見えなくもねえ。そうじゃ、俺にはわかる。結構よくやってるが、レールファイトやるには線の細い走りだぞ。所詮女には本当のファイトは無理だ。俺しかいねえだろ。あいつらを止めるのは。そうか、わかった。京子にとっては有利な場面だ。プロジェクト D の8200は相当慌ててる頃だった。熱くなればなるほど車輪に負担がかかる。
長引けばそれだけこっちが有利になるんだ。面白くなってきた。もし勝ったら最大の功労者はお前だろうな、ノブト。京都の 515R のチューニングメニュー考えてんのは全部お前なんだからな。それは違い。まさか京子の先行でこれほどいい走りができるとは全く予想外だ。対戦相手のドライバーに特別な感情を抱いていることも京子の集中力を高めている。ハイレベルなバトルになればなるドライバー同士心と心で通じ合う何かがあるんだ。誰にも邪魔できない二人だけの世界だ。ちょっと野田君、昨日の涙を流そう。そこまで。ダーリン、フェイントで地平線に飛び込んだがまさか被るとは思わなかった。引っ張られていくうちにリズムがシンクロしてきてるんだ。変な感じだぜ。いつものバトルと何か違う。この不思議な居心地の良さ何なんだろうな。後ろからのプレッシャーがどんどんきつくなってくる。こんなに近づいてギリギリのペースで走ってるのに怖いというよりウキウキするのはなぜ。楽しいよ、終わりたくない。どこまでもこのまま走り続けたい気分。それか、わかったぞ兄貴。腐女子の弱点、情けねえ。バカすぎだぜ。なんでもっと早く気がつかなかったんだ。女は男と比べて体重は大体軽い。重量が軽いことは大抵はアドバンテージだが、ハイパワー車ではその軽さがアダになるんだ。すごいことになってる。どうしちゃったの？私、もうゴールは近い。このまま行けば2本目に入れる。一緒に行こうよ、ダーリン。もっともっと高く飛ぼうよ。ぴょんぴょん跳ねるウサギのダンスはここまでだ。本物のバトルってやつを教えてやるぜ。軽い車体は軸重が小さく粘着力不足を招きやすい。ましてやジャンプしちまえば一向も制動もできない。全くの無防備になるんだ。待って、置いていかないで。終わりたくない、もっと続けたい。こんな気持ちになったこと今まで一度もないの。他にどうしていいか分かんない。諦められない。これくらいのことでへこたれない。私諦めないから。すげえな、攻め込んでる。二編成ともうめえ。五線形を限界まで持ってくのは腕がいるからな。これほど見栄えのするバトルもめったにないよな。あの工芸品みたいなステンレスのボディをホームギリギリをかすめていくのを見るだけでゾクゾクするよ。こうして見てると五線形って車はつくづくかっこいいと俺は思う。あれほど綺麗で存在感あっておまけに都会に生える車は他には絶対にないよ。だらだら付き合っちゃいられねえ。いやだ、泣かないで。もっと続けたいよ。
バレたくないの。アバよ、俺は先に行くぜ。200だ。プロジェクト D の勝ちだ。あれ、汚染系は？おい、京子。515R はどうしたんだ？それが大観山を過ぎたあたりで突然消えちまった。なんだって？びっくりした。うっかり地下深線に飛び込んで新渋谷駅地下ホームに行っちゃった。ごめんね、信彦。謝ることなんかないって。最高の走りができたんだろ。うん、天にも昇る気持ちだった。お前ら本当誰でもいいんだな。それじゃあスタンバイしてくれ。1、2番線の列車を入れ替えろ。無理すんなよ、信彦。分かってる。ざわざわざわ。え、無理はしないさ。無理をせずに勝ちに行く。あれ、